ご視聴いただきありがとうございます。古いサンバースーパーチャージャーを整備してキャンピングカーを自作する様子をお届けします。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。サスペンションホルダーの掃除、錆止めをいたします。ワイヤブラシで錆落としをします。中性洗剤で水性の汚れを落とします。乾きましたので錆キラーで錆止めを行います。1回目は水で薄めたものを塗ります。
乾かします。乾いたので2回目を塗ります。2回目は原液を塗ります。外したダンパーのちぎれたナットを外します。錆びて形が変わっていますのでグラインダーで成形します。17ミリのボックスレンチが入るように成形していきます。入りそうなのでハンマーで叩き込みます。ボルトを折らないように少しずつ回していきます。固着している場合は無理をせず、ボルトの頭の固着している部分を削ります。
ボックスレンチからナットを外します。外れにくい場合は内側からマイナスドライバーで叩き込んで外します。最後までご視聴いただきありがとうございます。引き続き車検整備、修理の様子をお届けします。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。